女優の天海祐希さん主演の連続ドラマ緊急取調室テレビ朝日系シーズン4の第7話が9月2日に放送され、警視庁捜査一課殺人捜査第1係に移動してきた三条義春、工藤あずかさんと渡辺哲司、早見もこみちさんの新コンビ鍋山コンビに視聴者の注目が集まった。もともと警視庁捜査一課殺人捜査第1係のコンビといえば、真壁有希子、天海さんら警視庁捜査一課緊急事案対応取調べ班、通称金取りの力となってきた、モツこと剣持大二郎、鈴木浩介さんと、鍋こと渡辺の、モツ鍋コンビだった。それが、第6話で、渡辺のミスが原因で起きた事件の責任を取る形で、剣持が捜査一課を去ったため、コンビは解消。新たに、今シーズンの第1話に登場した警乗警察官三条が捜査一課に移動し、渡辺とペア組むこととなり、鍋山コンビが誕生した。SNS では、鍋山コンビはうまくいくんだろうか、ハラハラする、違和感しかない、笑い、もう完全に鍋山コンビなのが辛い、よう受け入れがたいようなどの声が上がっていた。金取りの元刑事、善三こと中田善次郎、大杉蓮さんの息子だが、由紀子に屈折した思いを持ち、何やら思惑を持って移動してきた義春の動向にも注目が集まりそうだ。